楽天今井監督、日程に苦言。うちは西武戦いつも金土日。なんで？実は初戦の試合前に今井監督が竹内、今井、隅田という好投手とのマッチアップにうちに対していつもなんですよ。この後も金土日の西武戦がめちゃくちゃ多くて、これはなんでなんすかと疑問を口にしており、意地の好投手3連覇だった。野球界ずっとこういうクソ日程が多い印象あるわ。実際にこれは思っていたわ。明らかにセモパも日程の段階で当たるカードの曜日に偏りがあるよな。統計取るの難しそうやけどなんか取る方法あったりせんかな。パワー移動の制約で大変そうやな。楽天って交流戦はほぼ裏ローテ当たってなかった？これ楽天が地方開催今年増やしたせいじゃなかったの？瀬戸違って移動がめんどいからって単調な試合日程組む言い訳にはならんよね。日程は多少忖度も必要やろ。火曜からの連続ビジターでソフバンと対戦した後日ハムと対戦したくないやん。同じ相手なら対策とかしやすいからいいんじゃないの？ 8 月に竹内今井隅田3回ずつ当てられるからな。そら文句も言いたくなるわ。7割8割くらいは偏っていてもしょうがないと思うが25試合のうち24試合が金土日って等がおかしいレベル。コロナ禍の時のカード6連戦って割と公平でよかったんじゃね？とちょっと思う。ホークスも去年日程の偏りでオリックスにやられたからな。その分交流戦で得したから文句言えないだろ。日ハムロッテも同じ投手同士ばっか当たってる。ご視聴ありがとうございました。